こんにちは、こんばんは、たけちゃんです。今日も動画をご覧くださいましてどうもありがとうございます。はい、今日ですね、何話そうかななんて思ったんですが、まあ、このね、黄色い鳥っていうのをいつもね、ここに置いてある理由っていうようなね、そんな話をしていこうかななんて思います。先日ね、ちょっとね、コメントの方で、なぜね、この、黄色いひよこちゃんをね、置いているのかっていうようなね、そんなね、質問っていうかね、そんなこともコメントいただいたので、ちょっとね、簡単にはね、説明したんですが、ちょっとね、まあ、いろんなね、事情っていうか、そんなものもね、ありましたので、コメントではね、ちょっと長くて書ききれないかななんて思ったのでね、まあ、そのコメント返しではね、簡単にね、話したんですけど、まあ、このね、黄色い鳥、なぜね、置くようになったかっていうようなね、そんなエピソードっていうか、そんなものをね、話していこうかななんて思います。まずね、自分がね、まあ、インターネットビジネスをね、始めて、最初はね、本当にこんな動画とかね、撮るような、まあ、そんなスキル、そんなのもないし、自信もないし、みたいな、そんなことをね、ずっと、まあ、やっていて、それでね、商材ばかり買って、ノウハウコレクター、なってしまった中、まあ、パウンダー渡辺さんっていうね、まあ、当時ね、まあ、インターネットビジネス界のね、大御所とまでね、言われていた、そのパンダ渡辺さんのとね、知り合ったっていうか、を知りまして、それでね、パンダ渡辺さんのエピソードの中で、まあ、インターネットビジネスのね、インターネットを始めた時にね、ブログっていうのをやっていた時に、まあ、パンダのね、こう、被り物を被って、グラサンして、それでファイティングポーズをしていたっていうようなね、そんなことで、まあ、それでね、ブログなんで、いろんな方のところに訪問していって、ブログのね、ところに訪問していって、それで、まあ、そのブログの中でアフィリエイトやったり、そんなことをしてるとは思うんですけど、まあ、そういったね、ところで、いろんな方のところに訪問していって、まあ、コメントをいつも残していて、それをね、ずっと、もう、ほんとね、一日中ずっとやっていた時期もね、あったようでして、それがね、楽しくて、だからね、こんなパンダのぬいぐるみっていうか、着ぐるみ、こう、かぶって、それでグラサンして、ファイティングポーズしてる人がね、コメントしてきて、それでね、まあ、印象残りますよね、すごく。それでね、誰なんだあのパンダの被り物はみたいな。そうするとね、だんだん皆さんに知れ渡っていって、パンダ渡辺っていうようにね、そんな風にね、呼ばれるようになって、もう完全にね、もうパンダって言えばね、あのパンダ渡辺さんっていうようなね、そんなね、感じで、まあそのネットビジネス界ではね、まあ有名になっていって、それでみんなにね、認識されて、それでね、まあ成功していったっていうような、そんなね、話を聞きまして、あ、これも一種のブランディングだなぁなんて、そんなことを思ったので、自分もなんかね、そういったキャラクターっていうかブランディングしたいなぁなんて思っていた時に、まあ、当時ね、この YouTube を始めた時っていうのは、まあテレグラムっていうね、そんなね、テレグラムっていうそういった、まあ、ロシア発祥の SNS っていうか、まあ、そんなものにね、参加していって、LINE グループみたいなね、そんな感じなんですけど、まあ、それにね、参加していたときに、まあ、その中のね、クリプトパンダっていう、そんなね、グループに参加していて、まあ、そのね、まあ、管理者の方がね、自分のね、YouTube をね、こう、毎日ね、こう、そのテレグラムに貼っていって、言ってくれた。その時にね、自分がね、テレグラムのね、アイコンに使ってたのがね、赤ちゃんがね、こう、ひよこのね、着ぐるみ、もう全身ひよこのね、着ぐるみを着た、そんなものをね、自分のアイコンに使っていて、ああ、自分はね、ひよこのね、ブランディング、まあそういったものでね、ブランディングっていうかね、イメージ付けしていこうかな、なんて、そんなことを思ったので、ちょっとね、あるね、まあ、被り物っていうものを買いました。それがね、これなんですけど、こういうね、まあ、これチキンラーメンなんですけど、こんなね、被り物をして、まあ、配信っていうかね、まあ、動画を撮影したこともありまして、まあ、これね、こういう感じでね、こんなことをね、していたりとか、まあ、これね、本当にね、まあ、自分のね、まあ、一種のブランディングっていうことで、まあ、テレグラム、本当にね、その当時ね、まあ、仮想通貨とかそういった系のね、テレグラムだったんですけど、まあ、そこでね、本当になんかね、盛り上がってくれて、自分はね、ひよこっていう、そんなね、アイコンだったので、ちょっとね、ひよこのね、イメージ、まあ、ブランディングしていこうかな、なんて、そんなことをね、思いまして、ちょっとね、このね、着ぐるみ、こんなものをね、かぶり物をかぶったりとか、またね、テレグラムのね、グループが、クリプトパンダっていう、パンダをね、まあ、管理者の方もね、パンダのね、アイコン、
だったりして、まあパンダ渡辺さんっていう方もね、パンダのね、着ぐるみを着てグラサンかけてっていうのは、こんなね、パンダのね、被り物。中で50を過ぎたおっさんがね、何やってるんだみたいな、そんな風にね、思うかもしれないんですけど、こうやってね、パンダの、こんな被り物をして、こんな配信をしていました。そういうパンダ渡辺さんってこれにグラサンをね、して、ちょっとグラサン今ね、ちょっと車の中にあって、こんな、それで、このファイビティングポーズをねした、そんなね、まあアイコンだったっていうことで、まあだんだんね、このね、かぶり物っていうのもね、なんか50をね過ぎたおさんが何やってるんだろうみたいな、そんな感じでちょっとね恥ずかしさがねだんだん出てきしまった時に、まあたまたまねこれね、あの車のこの黄色い鳥、まあこれね、リラックマのね、逆かなんていうか、リラックマにね一緒にいつもいる、まあコリラックマでしたっけ、コリラックマとそれと黄色い鳥っていうねキャラクターがいつも一緒にいる、そのね黄色い鳥なんですけど、たまたまねこの車の、まあ、リアウィンドウのね、まあ、外を見るような、あの後ろの人がね後ろについた車を見るような、そんな感じでねずーっと置いてあったんですよね。たまたまそれがね、まあひよこっていうことで、自分がねブランディング目指して、ブランディングでね使っている、まあ ひよこですよね。それにまあ似てるかなーなんて思って、あ、じゃあこれここに置こうみたいな、そんな感じでね置くようになった。なのでね、まあこのね黄色い鳥とかね、まあそんなものをね、あの見た時に、あ、たけちゃん何してるかなとかね、それでね、まあ、YouTube 見たりとかね、そんな風にね、イメージしてくれたりするんじゃないかな、なんて、そんなこともね、すごく考えて、まあ、こういった風にね、黄色い鳥をね、いつもね、必ず置くようにした、まあ、もう自分のね、もう相棒みたいな、そんな感じに、ね、なっていて、まあ、外でね、撮影するときはあんまりね、まあ、外にはね、出せなかったりもしましたけど、まあ、こうやって車で、ね、ここで撮るときはいつもね、こうやって傍らに置いて、なんかねこう自分がね、この黄色い鳥っていうリラックマのね黄色い鳥をね見た時に、あ、タケちゃんっていう風にねちょっとでもね思い出してもらえればなーなんて、そんなことをね思って、まあこういうそれがねブランディングにもなるんじゃないかなーなんて思います。まあこういったものよりね内容の方がね本当にね重要だと思うんですけど、でもね、まあ黄色い鳥を見た時にね、あ、タケちゃん何してるかな、また動画見てみようみたいな、そんな風にね思い出してもらえればいいかなーなんて、そんなことを思いまして、ちょっとね黄色い鳥をねこれいつもね置くようになったっていう、そんなねまあいきさつがあるっていうことですよ。まあね、コメントくださった方にねいいねきっかけ、まあこれを話すねいいきっかけをね与えてもらったなーなんて思いまして、本当にねそれはね感謝しております。はい、ありがとうございました。なのでね、まあこれからもね、まあこのね黄色い鳥ともども、まあ、たけちゃんをねどうぞよろしくお願いします。はい、ではね、今日の話が良かったなって方はグッドボタン、またはチャンネル登録、まだの方はぜひチャンネル登録お願いします。はい、ではね、ではすいません、では今日も最後まで動画をご覧くださいましてどうもありがとうございます。たけちゃんでした。ついてるついてるついてる、ありがとうございます。